さあ横山さん、いよいよ龍が如く8、はい、うん、来週1月26日に発売となりますが、今の手応えなどはいかがでしょうか。手応えはありますよ。あります、はい、平日の真っ昼間にこのイベントやって僕最初30人ぐらいしか来ないんじゃないかってね思ってたんですけど、こんなに大勢 の, あの、まあ、メディアの奥に一般のお客さんご来場いただいてますけど、はい、まあ、これが、まあ、龍が如く8作りますよって発表してからもう1年ちょっと経ってると、1年半ぐらい経ってますかね、はいはい、の中で皆さんの期待を受けてるあの証明なのかなとは思いますけど、うん、その期待を超える自信が今回もう余裕でありますので、余裕で、はい、余裕です、はい、本当に自信作なので、はいはい、お一人目は主人公春日一番役を演じられました中谷和弘さんです。はい、龍が如く8、春日一番役中谷和弘でございます、今日はよろしくお願いいたします。盛り上がっていこうぜ。ありがとうございます。さあ続きまして桐生一馬役を演じられました黒田隆也さんです。本日はご来場いただきありがとうございます。桐生一馬役黒田隆也です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。続きまして横浜青龍会若頭海老名正隆役を演じられました長谷川博己さんです。海老名正隆役の、長谷川博己です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。続きまして横浜の元ホームレスで春日の戦友難波雄役を演じられました安田顕さんです。どうも、難波雄役を、引き続きやらせていただいております安田顕と申します。今は本当に嬉しいです。こんだけ喜んでいただけるんでしたら、こんな黒いスーツじゃなく難波の格好で出たかったなというふうに思っています。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。さあそして最後に春日がハワイで出会う青年三田村英治役を演じられました成田凌さんです。こんにちは、三田村英治役を演じさせていただきました成田凌と申します。大変光栄でございます。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあまずはですね、中谷さん演じる主人公春日一番の映像をご覧いただき、その後にお話を伺っていきたいと思います。ご覧ください、はい。それで目が覚めたらビーチに寝てた。はい。それも全裸で。はい。でも自分には全く身に覚えがない。はい。もう少しマシな言い訳をするか、おとなしく罪を認めてくれねえか。嘘みてえな話だってのは自分でも分かってるよ。だけどしょうがねえだろ、マジな話なんだからよ。聞けよ。だから俺は被害者なんだって。身ぐるみ剥がされたんだよ。パスポートも財布も着替えも全部取られちまったんだって。あいつによ、はい。ということで、春日一番の映像をご覧いただきましたが、中谷さん、いよいよ来週から春日一番の新しい物語が始まります。はい。現在のお気持ちはいかがですか。もう本当に本当に待ち続けてくださったファンの皆様に感謝、そして、この作品横山さんをはじめこのそうそうたる役者陣の方々、そしてモーションの、アクターの皆さん、流スタッフの皆さん、もう本当にたくさんの仲間たちに力を与えてもらって、
そして時には僕のお芝居とか、黒田さんや皆さんのお芝居とかいろんな人の気持ちによってなんかそういう仲間たちに力を与えられたっていうこの奇跡が龍が如く8っていう作品に全部込められて今日この完成披露っていうことができるのがもう本当に感無量といいますか本当に感謝しかありません。もう本当に皆さんありがとうございます。なんだろう、あ、もうダメだ、締めの挨拶もう終わっちゃうのかなと思いました。もうグッときちゃってすいません、締めの挨拶、ね、これが率直な気持ちでございます。はい、長谷川さんはアテレコというもの自体が初めての経験だったというふうに伺っているんですけれども、はい、実際にこうゲーム内のご自身の姿を見てどんなふうに感じられましたか？いや、嬉しかったですね。そうですか。こんなふうにね、かっこよく作っていただきまして、元がかっこいいから、いやいやいや、あんなになんかマッチョにしてくれて、なんかもう、あ、筋トレしてもしこういうふうにできたら俺も、あ、こういうふうなんだなっていうのがちょっと分かったんで、よかったですね、本当に最高です。はい、横山さんから何かこう指示だったりそういうものを出されたりしたんですか？いや、でもイメージのまんまですからね。まあまあ長谷川さんのこれまで出られてる出演作品とか見させていただいて、こういうの、まあ、キャラクターのイメージあるじゃないですか。で、まあイメージしてたお芝居がそのまま来るので、割とそんなに、でも長かったですけどね、丸々一日でしたけど、朝から晩までみたいな感じで。そうですね、はい、誰もいない日曜日かなんかにやったんですよ、確か。だから会社にも誰もいなくて、すごい少人数で朝から晩までやったのは覚えてます。もう1年半前ですよ、あれ。そうですよね、はい、あの時に一緒にランチしたのがすごく、カレー食べましたね、はい、食べましたね2人でそしていろいろこの物語のかなりリサーチされてるんだなっていうのを聞いて、余計こうリアルななんか感じるものがありましたね。すごい、あ、さすがだなと思いました。いやいや、もう本当楽しい時間を過ごさせていただきました。はい、長谷川さんはこう普段の演技と比べてこのアテレコ収録というのはこうどんなところが難しかったりですとか苦労されたりしましたか？そうですね、やっぱり、どういうところだったかな、まあ、でもちょっと難しいは難しかったですね何が難しかったかなちょっとあんま覚えてないんですけどあ、でもご自分で何遍もやり直しされてましたよ。あ、そうなんですね。特にその距離感のとことか声の量とかはすごい気にされてましたね。そうなんですよ、うん、やっぱり初めてだったんで、結構普段の感じ、普段演技してるような感じで、やるとちょっと足りないんですよね。だから割とこう大きくやるっていうか、まあ、大きめにやってちょうどいいぐらいだったんで、ちょっと一回その乗せたのを見せてもらった時に、あ、これじゃ弱いなと思ったので、だその辺のちょっと調整が難しくて、どこまで出していいのかっていうのはちょっとあったりしましたね。はい、でもこのね、エビナという役柄がどんなキャラクターになるのかというのはまだやっぱりファンの皆様もわからないところでありますから、謎ですね。謎に包まれたキャラクターですので、喋、はい、んないですよ今日全然、はい、そこまではちょっとまだ聞けないということで、発売を楽しみにしていただければと思います。長谷川さん、ありがとうございます。ありがとうございます。行くんだろう、清流会事務所、付き合うぜ。でもよ、問答無用だパーティー再結成だな。久々に冒険と行こうぜ、勇者さんよ。お勇者か、となりゃあれがねえと閉まらねえよな。ほ、あれどこやったよ。あれ、あれだよ、あれ、勇者のバット、まさか捨てちゃいねえだろう。ああ、あれは確か、おい、なんだよありゃ。いや、物欲しい像がなくてよ。ああ、エモい空気が台無しだ。どうだよ。ったく、頼むぜ勇者様。頼りにしてんだからよ。はい、ということで、安田さんは前作龍が如くセブンから引き続きのご出演となりますけれども、はい、収録期間としては3年空いていたというふうに伺ったんですけれども、はい、こうキャラクターを思い出すという作業は割とこうすんなりいったものなんですか？そうですね、最初にまだ
制作途中だったんですけど敵方画像見せてもらって、はい、ここで言うと頼むぜ勇者さんよっていうのも最初発した時に頼むぜ勇者さんよって言った時に横山さんが安田さん声違うって言われたんです。頼むぜ勇者さんよみたいな。あ、それであこういう声してたなと思って、そんな感じでしたね。そうなんですか。あのこの難波というキャラクターはですね、もう本当にこう龍が如くシリーズのイベントを開催しても、うん、こうコスプレをして来てくださるお客さんだったりとか、うん、もうファンが世界中にいるキャラクターなんですけれども、ね、そういった反響は耳に届いてますか。届いてます。届いてるっていうか、今日のレッドカーペットを歩かせていただいた時の反応が答えだなと思いました。多分安田を求めてないんですよ。そんなことはないと思います。難波なんですよ。一人歩きしてるんですよ。やっぱりあのダニエル・ラドクリフって名前は知らなくてもハリー・ポッターは知ってるじゃないですか。はい、そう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 、そんな感じで、おう、ナンバーなんです。それははっきり分かりましたね。だからキャラクターとしても、はい、私の場合そのコアモテの役じゃないので、本当にその本人がナンバーのコスプレして出てきたら本当に喜んでくれたらなと思って、それが心残りですね。おっしゃってましたね先ほど。いや、キャラの一人歩きってないから。はあ、なるほど。体験したことないし、レッドカーペットを歩くっていうこともなんか自分の中の夢だったりしたんですよね。なんかそう、もちろん作品があった上で歩くもんなんですけど、だからもう最悪もう還暦迎えた時に2メートルくらいの赤い絨毯買って自分で歩こうと思ってたもんですからね。いやいやいや、早めに叶ってよかったなっていう。いや、もうじゃあもう次回あるとしたらぜひ難波の格好で、難波の格好でねやらせていただきたいですね。本当にその出会いとご縁に本当感謝申し上げます。ありがとうございます。ありがとうございます。あの成田さんはもともと龍が如くをプレイされていたというふうにお伺いしていますが、はい、そうですね、最初は2005年なんですよね。その時はあの兄がやってるのを横で見るっていう感じだったんですよね。そこからまあやるようになって、いや感動しましたね。オファーが来た時は不思議でしょうがなかったですけど、あのなんかオファーにも即答していただいたというふうに。もちろんです。もう食い気味でお願いしますと言いましたね。ちょっとね、自分でいいのかと思いもありつつですけど、もうよろしくお願いします、うん、自分でいいのであれば。最初の役柄はどんな役柄を想定されてましたか、オファーを受けた時は。いや、そうですよね、こう屈強な男たちが出てくるイメージだったので、本当になぜっていう感じだったんですけど、こうキャラクターイメージのこう紙をもらった時に、はい、あ、なるほどなという、まあ、言えることは一つもないんですけど今日。そうですね、やっぱりちょっと秘密に包まれているキャラクターですので。そうですね、はい、もう本当に今日は本当ね、呼んでほしくなかったぐらいで何も言うことがないんですけど何も言えないですね。あのこのステージがですね、今回ハワイということもあって、成田さん演じる三田村には英語のセリフも含まれていたというふうにお伺いしておりますが。あ、そうですね、英語の先生がいらしてくれて、はい、練習してやりましたけどね、ハワイ行ったことないので、はい、自分が映像で行ってるのを見るっていう新しい体験をすることになりますね。なるほど。まだ完全には映像はご覧にはなられてない。そうですね、完成はまだ見てない部分もありますけど、すごいもう同じぐらい皆さんとファンだと思うので、楽しみでしょうがないですね、これからやるのが。まだ今ちょっとゲーム機自体をマネージャーに貸しちゃってる状態なので、ちょっと返してもらうところから本体を、はい、まず返していただいてからですね。はい、じゃあ、 あの発売日までにはぜひマネージャーさんにお返しいただければと思います。そうですね、はい、それでは最後にゲストの皆様より一言ずつ、ファンの皆様、メディアの皆様にメッセージをお願いしたいと思います。まず成田さんからお願いします。はい、いや、もう本当に登場した時に言わせてもらってましたけど、本当に光栄な並びにさせていただいてるし、大好きなゲームを自分も楽しみにしてますし、ね、本当に期待を上回る作品になってますので、ご期待くださいということですね。今日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。はい、本当にそのたくさんの、この龍が如くファンの皆さんが本当に首を長くして心待ちにしていた、最新シリーズ
でございますので、本当に、まあ、我は声を担当させていただいたんですけれども、いろんな国の方の声であったり、たくさんの国の字幕であったりと、本当にその世界中の方たちが、このシリーズゲームを楽しみにしているということを、改めて実感しております。ぜひお手元に、買っていただいて思う存分楽しんでください。今日はありがとうございました。はい、本当にこうやって龍が如くに出させてもらって、なんとなく自分の姿を見て、なんかものすごい本当ご褒美のような気持ちになってすごく幸せでした。もう本当映画顔負けのなんていうかストーリー展開にもなってますし、とても面白いと思うので、ぜひ楽しみに皆さんやられてください。本当、また僕も続けて出られたら嬉しいなと思いますけれども、まあそれはどうなるか分かりませんのでよろしくお願いします。と、はい、もう私は20年近く、やらせていただいてますけど、毎回あ今回のちょっと面白すぎるなと思って、発売を待ってるんですが、また今回が一番面白いんじゃないかなって、思えてしまうような、ストーリーだと思います。そして、ゲームとしてもいろいろ何十時間何日かからないと、まあ、80ぐらいじゃないですか、80時間ぐらいかからないとクリアできないぐらい遊びどころ満載ですので、ストーリーとゲームのところと、皆様遊んでくださると、嬉しいです。本日はありがとうございました。龍が如く8を発売を待ってくださった世界中の皆様、世界中のファンの皆様、本当にありがとうございます。龍が如く8、人生はそれでも続いていく、いろんなことがあると思いますけど、龍が如く8をプレイして終わった暁には上を見上げて希望で輝いている空を笑顔で見られるような作品になっていると思いますので、ぜひ1月26日期待して待っててください。今日はありがとうございました。ありがとうございます。さあ、そして最後に横山代表、よろしくお願いします。はい、今中谷さん言っていただきましたけど、2024年1月26日に龍が如く8、発売となります。繰り返しとなりますが、本作は龍が如くスタジオが総力を挙げて3年という月日をかけて作った、まあ、龍が如くシリーズの集大成のような作品になっていると思いますので、ぜひ、クオリティはもう私が保証するというとちょっと変ですけどね、作ってる本人なんですけど、まあ、出演陣の皆さんもその手応えは分かってらっしゃる、言葉にありましたけど、その言葉の通り本当の意味での自信作になると思いますので、どうか発売日楽しみにお待ちください。今日はありがとうございました。